大雨の日、俺は面接会場までの下見に訪れていた。事前にチェックしておけば当日焦ることもないからな。面接会場の下見を終えて、駅に向かおうとした時俺は一人の女の子を見つけた。お嬢ちゃん、どうしたの？お兄ちゃん誰？その言葉に俺は一瞬迷ってしまった。そして、俺が出した結論は、今回は大雨の日に出会った一人の少女との馴れ初めを聞いてほしい。俺の名前は一致。大学4年生で、就活の真っ最中の男だ。地方の大学に進学し、地元を出て一人暮らしをしている。地元は遠いし、大学に同じ中学高校の知り合いはいない。彼女もいないし、一人寂しい生活を送っている。けど、俺がこっちを選んだのはどうしても入りたい企業がこっちにしかないからだ。わざわざ親元を離れたんだから、こっちでしっかり勉強しないとな。俺は大学生活を謳歌した。新しい友達もできたし、一時期は彼女がいたこともある。そんな俺の大学生活は残り1年を切っている。周りの友達はどんどん内定が決まっていく中、俺にはどうしても入りたい企業があった。そこは飲食系の企業で、俺は小さい頃からその企業にお世話になっていた。もっと詳しく言えば冷凍食品系の会社なんだ。冷凍食品ってみんなもお世話になってるよな。俺は小さい頃鍵っ子で、よく一人で留守番をしていたんだ。親は共働きだったけど、一人で火を使ったご飯を作ることはできない。そこで重宝したのが冷凍食品だ。味も種類もサイズも豊富だし、美味しい。電子レンジならよほどのことがない限り事故になったりはしない。温めすぎて取り出す時に火傷をしそうになったことはあるけど、うちには常に冷凍庫に色々な種類の冷凍食品が置かれていた。たまの休みの日は一緒に冷凍食品を買いに行っていたけど、その時は俺の好きなものを買ってくれていた。傍から見れば両親の手料理を食べられない子だと思われたかもしれない。親はいつも冷凍食品で申し訳ないと思っていたみたいだけど、俺はそんなこと気にしてなかった。寂しくなかったと言えば嘘になるけど、だからといって親からの愛情がなかったわけではない。親は親なりに愛情を注いでくれたんだ。今の俺を作ってくれたのはその会社の冷凍食品と言っても過言ではない。だから恩返しという意味合いもあるし、俺と同じような子たちにも冷凍食品は美味しいということを知ってほしいんだ。親にも冷凍食品を使うことに躊躇してほしくない。まあそんな理由で俺はその会社一本に絞っていたんだ。もちろん就活生なので落ちたら諦めなければいけない。いつまでもその会社一択は無理だからな。一致。お前あそこ受けるってマジ？小さい頃からずっと夢だったからな。でもさ、あそこ結構競争率高くねえ？友達の言葉に俺はうなずく。確かに競争率はそこそこ高い。給料面もそうだけど、大手ということもあって福利厚生がしっかりしている。俺みたいな理由のやつは少ないだろうけど、給料面などで狙っているやつは一定数いる。けど、俺はそんな奴らに負けるわけにはいかないんだ。3年生の時点で会社説明会には参加しているし、エントリーシートだって提出している。暇を見つけては俺が目標としている会社の OB が来ていたら話を聞きに行ったり、自分ができることは何でもやった。その後、俺は無事に書類審査に受かることができた。ここまで来ればあとは筆記試験と面接のみ。どちらも落とすことはできない。この日のために日頃から興味のないニュースも見てきたし、友達との他愛のない会話も大事にしてきた。それから俺は無事に筆記試験も合格できた。あとは面接だけ。これに受かれば俺は晴れて内定がもらえるんだ。面接は後日ということになって、俺は面接に備えてスーツを新調したり、話す内容をもう一度考え直したりした。日数はあるようでない。ドキドキする気持ちを抑えながら、俺は当日の面接に挑んだ。その日は今でも覚えている。面接を翌日に控えた俺は、会場の下見に行こうと思ったんだ。事前にチェックしておけば明日も焦らないはず。外出の準備をしていると、ポツポツと音が聞こえてきた。まだ閉じていたカーテンを開くと、見えたのは真っ黒な雲でどんよりした天気。もしかして雨だろうか。テレビをつけるとちょうど今日の天気予報について気象予報士が解説している。今日は朝から夕方頃まで大雨が予想されます。外出の際は大きめの傘を持っていくことをお勧めします。マジか。でも明日じゃなくてよかった。せっかくの面接日に雨は気がめいる。むしろ今日でよかったのかもしれない。そのままテレビをつけていると、明日は晴天に恵まれると流れた。明日が晴れるならいいか。俺は着替えて、下見のために家を出た。平日の昼間ということもあって、駅に着くと、ほとんど人はいなかった。早めに行って帰らないと、帰宅ラッシュに巻き込まれたら大変だ。面接を受ける会社は電車で30分程度。空いている電車の中で俺は座席に座り、スマホで適当にニュースを読むことにした。問題なく会社の最寄り駅に着いて、ふと、受かれば来年の春からここを使うのか、
と思った。持ってきた傘を差して、俺は面接予定の会社まで歩いて向かった。時間帯的に働いている人たちがいるから、玄関あたりはまばらに人が出入りしている。ますますここに受かりたいという気持ちになった。最寄り駅から歩いてだいたい15分程度かな。明日は10時から面接予定だから9時過ぎにここに着くのがベストだろう。頭の中でシミュレーションをして、俺は帰路に着くことにした。その時だ。一人の女の子が雨の中ぬいぐるみと子供傘を持って立っていた。手に持った熊のぬいぐるみは、雨に当たっているのか少し濡れている。女の子の方はキョロキョロと不安そうに辺りを見渡していた。もしかして迷子、声をかけるべきか俺は迷った。俺も小さい頃から見知らぬ人に声をかけられても応対しないように、と教えられてきたからだ。世の中変な大人が多いからな。けど目の前の女の子は明らかに困っている様子だ。道行く人々も声をかけず、素通りしている。ママ、引く。女の子はぬいぐるみを抱きしめたままボロボロと涙を流している。このまま見過ごすことなんてできないよな。俺は女の子に近づいて、目の前でかがんだ。お嬢ちゃん、どうしたの？女の子は俺と目線を合わせると、びっくりしたのか目を見開く。顔立ちは可愛い方かな。ぬいぐるみを抱っこしたまま俺をまじまじと見つめる。お兄ちゃんは？ああ、ごめんね。俺はここから電車で30分ぐらいの場所に住んでる大学生だよ。俺はポケットからいつも持ち歩いている名刺を取り出す。卒業した先輩から、就活生であっても名刺は持っておいた方がいいと言われた。就活生に名刺は必要ないけど、交換する場には慣れておいた方がいいし、持っているだけでもいいから、と言われて俺も作った。パソコンで作った簡単なものだけど、意外と交換する場はこれまで何回かあった。子供に渡して意味があるのかと思ったけど、身分を証明するものと考えたら十分だろう。ありがとう。いいよ。ところで君は迷子なの？俺の質問に女の子はうなずく。年齢的に小学生ぐらいだろうか。母親を呼んでいたということは、はぐれてしまったのかもしれない。お母さんを探すの手伝うよ。いいの？どこではぐれたかわかる？俺の質問に女の子は首を振った。とりあえずここにいたら風邪をひくと思い、俺は一旦駅の方に女の子と向かった。駅の構内にあるベンチに座って、温かいココアを一つ買ってあげた。女の子の名前は嫁子というらしい。小学3年生で、どうやら母親がこの近くの病院に入院しているというのだ。いつもは父親と面会に行っているけど、今日はその父親が仕事の都合で来れなくなったという。いつも行けているのだから一人でも行けると思ったらしい。しかしいざ駅に着くと雨のせいで視界が悪く、道がわからなくなってしまったそうだ。普段はお父さんと車で行くから、歩いてきたらわかんなくなっちゃった。ママね、赤ちゃん産むために病院にいるの。そっか。じゃあママのお見舞いできたんだね。どれくらい長い間外にいたのか、さっきまで方が青白かったけど、ココアを飲んで少し赤みが差してきた。俺は嫁子の話を聞きながら、この近隣にある病院を検索した。嫁子が言うには大きな病院だという。ということは総合病院とか大学病院だろうか。もしかしてここ？俺はスマホ画面を嫁子に見せる。嫁子はパーッと目を輝かせた。ここ。よかった。ここから徒歩で30分ぐらいだね。今日は雨だし、タクシーで行こうか。ちょうど手持ちを持っていてよかった。俺は駅前で停車しているタクシーに近づき、目的の病院まで行くように頼んだ。タクシーで行くと10分ちょっとで病院に着いた。お金を払って、俺と嫁子は病院の中に入った。受付で手続きをすると、俺たちは産婦人科の病棟に通された。嫁子。ママ。病室の方面から女性の声が聞こえた。出てきたのはお腹の大きな女性だ。あなた、一人で来たの？あら、その人は？あ、こんにちは。娘さんが外で迷子になっていたので、ここまで連れてきたものです。あらあら、それはご迷惑をおかけしました。いえ、いいんです。よかったね、嫁子ちゃん。お兄ちゃんありがとう。俺は嫁子の母親に会釈をして、病院を後にした。なんだか不思議な気分だな。迷子を助けるってこと自体初めてだけど、あんなに喜んでくれるなんて思わなかった。無事に嫁子を母親の元へ届けられてよかった。そのまま俺はタクシーで再び駅へ戻り、電車に乗って自宅最寄り駅まで帰った。翌日、天気は昨日と打って変わって晴天。気分は晴れやかで非常にいい。昨日、迷子を助けたこともあって、なんだか清々しい気分だ。今日の面接、きっとうまくいくはずだ。俺は新調したスーツと革靴を履いて、8時過ぎに家を出た。平日の朝ということもあり、駅に向かう人の数は結構多い。
電車は予定通りにやってきて、俺は昨日同様30分ほど電車に揺られることに、無事に会社の近くの最寄り駅に着いた。時間的にはまだ余裕があるな。どこかに立ち寄ろうかと思ったけど、早めに行った方がこのドキドキも抑えられるはずだ。受かるかわからないのに、朝から心臓はドキドキしている。面接予定の会社に着き、受付で面接に来た旨を告げるとそのまま会場まで案内された。会場には俺のようにスーツを着た大学生がたくさんいた。ここにいる人たちはみんなライバルで未来の同僚かもしれないんだよな。そう思うとますますドキドキしてきた。椅子に座って、自分の番を待っているといよいよ俺の番が来た。次の方、どうぞ。はい、ドキドキしながらも面接の流れを頭の中で思い出し、部屋に入った。失礼いたします。俺が部屋に入ると社長をはじめ、この会社の重要な役人の方々が並んでいる。では、まず自己紹介からお願いします。はい。丸大学丸学部丸学科から参りました、一致と申します。一致くん。社長は俺の自己紹介にピクッと反応を示す。もしかして何かやらかしてしまっただろうか。社長、何かありましたか？ああ、いや、なんでもない。それで一致くん。君がうちを受けた理由は何だね？はい。私が御社を受けた理由は、その後30分ほど面接が続いた。社長は時折俺の方をチラチラと見ているが、特に何かを言ってくることはない。もしかして知らない間にやらかしたのだろうか。ドキドキしつつ、無事に面接が終わった。では、以上で面接は終わりです。はい。ありがとうございました。俺は面接官たちにお辞儀をして、部屋を出た。部屋を出た瞬間、ふーっと肺の中に溜まった息を吐き出す。あんなに緊張したのは大学受験以来だ。面接が終わればここにいる理由もないから、俺は帰る支度をした。あ、君、ちょっと残ってくれるかな？はい。帰り支度をしていると別の社員の方が俺を呼び止めた。社長がお呼びだよ。社長が、そういえばさっきの面接でも社長は俺のことをチラチラと見ていたな。何かあったのだろうか。社長、お連れしました。ありがとう。入ってきてくれ。失礼いたします。社員の方に連れられてきたのは社長室。ドキドキしながら部屋に入ると社長は何かに目を通している。ああ、すまないね。来てくれてありがとう。いえ、私に何かご用でしょうか？戦々恐々としていると、社長の後ろから誰かが現れた。昨日、大雨の中迷子になっていた嫁子だった。昨日と同じく熊のぬいぐるみを抱えている。昨日のお兄ちゃん。嫁子は大きな声で俺を指さす。なんで君がここに？困惑している俺をよそに嫁子は社長に向かってぴょんぴょんと飛び跳ねている。パパ、この人だよ。おう、この人かい。何がですか？状況が飲み込めない俺は困惑の声しか出せない。周りは当然社長と俺のやりとりを凝視している。社長は嫁子を抱き上げると、俺のところへやってきた。嫁子は降ろされると無邪気に俺に抱きついてきた。昨日はありがとう。いいよ。困惑している俺はそれしか言葉が出てこない。こらこら。そんなにひっついたら彼が困るだろ。はい。嫁子は俺から離れると、再び社長の横に並んだ。娘を助けてくれたのは君かね？娘って、俺の言葉に社長はうなずく。そうだよ。嫁子は私の娘なんだ。そうだったんですか。俺は思わず大きな声を出してしまった。まさか嫁子がこの会社の社長の娘だったなんて。嫁子は俺の手を握ってニコニコと笑っている。目の前にいる社長と見比べると確かに顔が似てる気がする。じゃあ昨日病院に行ったのは？私の妻だよ。昨日は私も一緒に行く予定だったんだがね、今日の準備で行けなかったんだ。そんなことが起こるなんて、俺はびっくりしてなんて言えばいいのかわからない。あれ、でもなんで俺ってわかったんですか？つい社長に尋ねてしまった。社長はにっこりと笑い、懐から一枚の紙を取り出した。それは昨日、俺が嫁子に渡した名刺だった。それって、君が昨日、嫁子に渡してくれたものだろ？あの後大学に問い合わせたんだ。そしたらうちを受けるというじゃないか。日頃から持ち歩いていたものがまさかこんなところで役に立つなんて、社長はニコニコと嬉しそうだ。本当なら娘はここに呼ばないんだがね。どうしても君にお礼が言いたいと言ってここに連れてきたんだ。そうだったんですね。やっと俺は状況が飲み込めた。嫁子は俺の手を握ってニコニコとしたままだ。お兄ちゃん、助けてくれてありがとう。いいんだよ。
無事にお母さんに会えてよかった。それじゃあ今日の結果はまた追って連絡するよ。来てくれてありがとう。いえ、失礼いたします。私が下まで送っていく。そうしてくれるかい。そのまま俺は嫁子に連れられて社長室を出た。嫁子は下に降りるエレベーター内で色々なことを教えてくれた。あの後、俺が病院を出た後に父親である社長が訪れたらしい。なんでも母親の方が社長に連絡をしたそうだ。それで慌てて迎えに行ったら、俺からもらった名刺を渡して助けてもらったと。俺が渡した名刺には大学名と学部を書いていたから、すぐに大学に問い合わせることができたそうだ。先輩の話を聞いて作っておいて本当によかったよ。ここまでで大丈夫だよ。わかった。受かったらうちで働くんでしょ？まだわからないけどね。きっと受かってるよ。お兄ちゃんは優しいもん。そっか。ありがとうね。じゃあまたね、嫁子ちゃん。バイバイ。俺はそのまま会社を出た。それから数週間後、俺の元へ一通の手紙が届いた。それは、俺がずっと入りたいと思っていた会社からの内定通知だった。やった、受かった。俺は一人しかいない部屋で思わず大声を出してガッツポーズをとってしまった。それと同時にこれで就活は終わったんだ、と肩の荷が下りた気もした。あとは無事に大学を卒業することだけを考えればいい。それから卒論や残りの単位習得のために色々とこなしていくうち、時間はどんどん過ぎていった。単位習得も卒論も問題なく取れて、俺は無事に大学を卒業できた。大学を卒業後、いよいよあの会社への入社式の日が近づいた。入社式当日、俺は少し早めに家を出て電車に乗った。同じように今日が入社式の人が多いのか、電車の中には俺と同じくらいの人たちがたくさん乗っている。これから毎日この時間のこの電車に乗って会社に行くのか。そう思うと一層身が引き締まる思いがした。会社に着くと、もうすでに数名、俺と同じ新入社員の人たちがいた。軽く挨拶だけでもしておこうかと思った時。お兄ちゃん。後ろから誰かに声をかけられた。あれ、嫁子ちゃん。振り返ると、そこにいたのは嫁子だった。会うのはいつぶりだろうか。少し成長していて、以前よりも可愛く見えるな。俺には妹はいないけど、妹がいたらこんな感じなのかな。今日はどうしたんだい？お兄ちゃんがパパの会社でお仕事するって聞いたからお祝いに来たの。そうなんだ。ありがとう。こんな日にわざわざお祝いに来てくれるなんて、本当にいい子だな。ちょうど時期的に春休みだから時間があるのだろう。あ、そろそろ時間だ。ごめんね、来てくれてありがとう。頑張ってね。俺は嫁子と別れて、入社式をする部屋に向かった。入社式では社長の挨拶や祝辞、オリエンテーションなど目まぐるしく時間が過ぎていく。過ごす時間が増えれば増えるほど、ますますここに受かってよかったと思えてくる。その後俺が配属されたのは商品開発部門だった。小さい頃からお世話になった会社で、これから色々な人に食べてもらえる冷凍食品を開発できるなんて、ものすごい光栄なことだよな。それから俺の新社会人としての生活が始まった。日々の生活スタイルはそんなに変わらなかったが、一つだけ変わったことがある。それは週に1回のペースで嫁子が俺に会いに来てくれるようになったことだ。と言っても仕事中は当然会えないし、嫁子だって学校に行かなきゃいけない。だから会えるとしても仕事が終わった後しかない。最初の方は純粋に父親の会社で働く俺が物珍しいからだと思った。けど次第に、嫁子からの視線がそれとは違うものだと感じ始めた。嫁子は確か下に兄弟がいるはず。俺が大雨の日に病院に連れて行ってあげて数ヶ月後に無事に弟が生まれたって言っていたっけ。もしかしたら嫁子からしたら俺は兄的存在なのかもしれない。身近に年の近そうな大人がいなかったから、一回り以上だけど兄のように感じられるのだろう。そう思っていた。それから数年後、嫁子は無事に高校生になっていた。この頃には嫁子は週3で父親のいる会社に訪れて、俺を見つけては学校で作ったお菓子などをくれたりした。もちろん俺だけじゃなくて同じ部署の人にも配っていく。このあたりから嫁子からの視線が兄に向けるものとは違うことを理解し始めていた。はい。一致さん。ありがとう。嫁子ちゃん。すっかり大人っぽくなった嫁子。最初に会った時は俺よりも背も低く、妹のような存在だったのに今の嫁子は違う。学生服を着ているけど、俺と並んでも頭一つ分ぐらいの身長差しかない。この頃から俺は嫁子を見ると不思議と胸がドキドキする感覚に襲われていた。だけど俺はその胸の高鳴りに気づかないようにした。だって相手は社長の娘だ。それに俺たちは一回り以上年が離れている。嫁子には俺じゃなくて、同い年の男の方がいいはずだ。けれど嫁子の方はそうじゃないみたいだ。
俺と会うたびにどんどん綺麗になっていくし、手作りのお菓子だって俺だけ本気度が違う。もらって嫌な気はしない。むしろこんな冴えない男にこんなにも素敵なものをくれるなんていい子だな、と思う。けれど俺たちの関係はそこで止まっていた。お互いにこれ以上の一歩を踏み出すのが怖い気がしたからだ。それに、俺の思い過ごしだったら嫌じゃないか。自分から行けばいいのだろうけど、それで嫁子の将来を縛るのはそれはそれで嫌だ。そんなどっちつかずの日々を送っていたある日。その日は粉雪が舞いそうなほど寒い日だった。いつもなら定時で帰る俺だけど、その日だけは珍しく少しだけ残業した。終了頃に嫁子がバレンタイン用のチョコを渡しに来てくれたけど、俺は会えなかった。残業を終えて、すっかり暗くなった会社を出た時、会社の前にマフラーを巻いて頬を真っ赤にしている嫁子がいた。嫁子ちゃん。あ、いっちさん。お疲れ様です。こんな時間まで待っていたの？というか寒いでしょ。俺は急いで嫁子の手を握って、タクシーを呼んだ。いつもは歩いて駅まで向かうけど、そんな暇はない。無事に駅まで着くと、俺はタクシー代を払って嫁子と一緒に降りた。ここまで連れてきてしまったけど、よく考えたら嫁子の家ってどこだっけ？ごめん。何も考えずに駅まで連れてきちゃって。いいんですよ。後で父にお迎えを頼みますので。そう言って微笑む嫁子を見て、俺はドキッとしてしまった。ここで待ってて、頬に熱がこもるのをごまかすために、俺は嫁子を駅構内のベンチに座らせて自動販売機に走った。自動販売機でココアとコーヒーを買って嫁子の元へ戻る。ココアでよかったかな。ありがとうございます。嫁子にココアを渡して、俺は少し距離を置いて隣に座った。あの時と一緒ですね。嫁子は懐かしそうにココアを眺めている。一口飲んで、俺の方を向いた。初めてイッチさんが私を助けてくれた時、こうしてココアを買ってくれましたよね。そういえばそんなことあったね。大雨の日、母親の病院に行こうと思って迷子になっていた嫁子をなだめるために、ココアを買ってあげたんだっけ。もう10年以上も昔の話なのに、昨日のことのように思い出せる。懐かしい気持ちになりながら、俺はコーヒーを飲んだ。イッチさん。少しして、嫁子は俺のことを呼んだ。振り向くと、嫁子は手に掲げていた小袋を俺に差し出している。そういえば今日はバレンタインだっけ。毎年ありがとうね。私、イッチさんのこと好きです。嫁子は真剣な眼差しで俺を見つめた。出会った時とは違う。きっと嫁子はもう俺のことを兄のように、ではなく異性として見ているのだろう。そんな彼女からの真剣な気持ちにどう答えたらいいんだろうか。ドキドキしながら、俺はチョコを受け取るか迷った。嫁子のことをどう思っているか。俺もきっと無意識のうちに嫁子のことを意識していたことを思い出した。いつから意識していたかなんて覚えていない。俺も素直になった方がいいよな。俺は迷った末、嫁子からのチョコを受け取った。ありがとう。俺も、嫁子ちゃんのこと好きだよ。本当ですか？嫁子は立ち上がると、そのまま俺に勢いよく抱きついてきた。その後、俺と嫁子は交際について社長に許可をもらいに行った。ついにか。一輝くんには色々と迷惑をかけるね。いえ、そんなことは。この子は一度決めたら簡単には諦めないからね。君のことも助けてもらった時からずっと好きだと言っていたんだよ。それは初耳だ。俺の隣で嫁子は恥ずかしそうに頬を染めている。その後、俺と嫁子の交際についてはもう少し待つように言われた。理由は嫁子がまだ高校生だからだ。あと2ヶ月もすれば無事に高校を卒業するから、卒業してからならいいと言ってもらえた。もちろん、俺も嫁子も納得した。それから2ヶ月後、嫁子は無事に高校を卒業。晴れて俺たちの交際はスタートした。交際がスタートしても俺たちの日々はそんなに大きく変わらなかった。嫁子は俺が通っていた大学に進学し、その傍らで会社のことを勉強している。将来的には嫁子が継ぐ可能性があるからだ。ここから先の未来はまだわからない。大雨の日にたまたま迷子になっていた嫁子を助けたことがきっかけで、将来的に付き合うことになるなんて夢にも思わなかった。結果的にいい方向に進んでよかった。これからも嫁子と一緒に生きていければいいな。ここまで聞いてくれてありがとう。みんなも慣れ初めなどがあったら、ぜひコメント欄で聞かせてほしい。